ずっと言ってたけど。どこ行く？プール。すごかったね、景色が。ね、やばかった。まだ場所とかね。屋上。言うんですけど。屋上？うん、屋上ってかもう最上階。空。もうマリーナベイサンズだった。どうだった？マリーナベイサンズだった。マリーナベイサンズ？みたいな。ベイサンズ。みたいだった。みたいだった。ね、うん。アイスワーライジャパン。最年少だから許してるところはありますね。そうなんだよ。みんなね、お姉ちゃんいっぱいでよかったね。ありがとう。何何何マレーマレーサンズ？いやダメだもん。ダメだ。マレーヤサンズだったね。ダメだ。やっぱそうだったね。ダメだ。お箸英語で？お箸。英語で？お箸。え、ふみちゃんが。お箸って言えば伝わるって言うからお箸プリーズって言ったらお箸お箸プリーズって言ったらオッケーチャーシューって言われて違う違う違う押しながら押しながら押しながらチャーシューって言ってオッケーオッケーって言って本当にチャーシューじゃなくてお箸が来たんだよねちゃんとこうやってたからお箸プリーズこれずるいよねジェスチャーずるいそうダメだよちゃんと今死んでるちょっと放心状態だ大丈夫大丈夫これまだあるよあ、リンゴちゃんえ、これはねえあゆちゃんさっきからまた携帯倒してるよ嫌です明日ドリアンチョコ食べようだってあ、もういらないチョコあんのすごいね逆にねあれなんでしょなんかそういろんなお店でさドリアン味のなんとか失礼しますえ、そう飲み物とかあるよ嬉しいですそうタルトタルトもあったのタルトコマさん食べたんだよねコマ食べたじゃんOK, OK, OK. 一番最初にドリアン食べたし。あれってドリアンチーズタルトなんですか？そうです。めちゃくちゃやんけ。ドリアンチーズ。なんかその北海道のチーズタルト屋さんが本当あって、そうそう。あのマレーシア限定でドリアンのチーズタルトがあって、そう。あ、じゃあせっかく来たからな食べてみようかなみたいな感じのノリだったんです私は。いや私は違うとこ見てたけど。そしたら買ってて、ノリで買って。バカだ。買って食べたらもう今のみたいな感じの反応になってそうめいちゃんには食べてましたけどこの人ひどいんですよ動画回してるところでこうやってめいに渡してくるから食べんなんやと思ってみたいなその流れですよでもそういうこの人は寝起き最悪やったからな今回すごかったよだって寝起きにカメさんをずっとこうカメカメを携帯になってるんで詳細は藤崎ふみのインスタグラムのストーリーで私たち今日プール行ってきたんですね皆さんもそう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 楽しかったあゆちゃん念願のねプールだったんですけどもうずっとプール行きたいって言って日本にいる時から来たのにずっとホテルのプールが工事中でメンテナンス中でメンテナンス中で入れなかったんだけどとうとう連れてってくれましたみんなで入っちゃう写真撮るのかな乗らないのかな乗るかな乗らないって言うかもしれないかな乗らないじゃんくん乗らないかもしれないやっぱさ需要ないかもね需要なさそうだよね本当にいらないってやめたらどうしようやんじゃんそれはいらないかな言いそうでもみんなあいちゃんのあいちゃんあいちゃんのあいちゃんねあいちゃんのあいちゃんねいろんな意味でいろんな意味であいちゃんのあいちゃんねあいちゃんのあいちゃんよかった見たいって言ってくれてる人じゃあこの人にしか見せない。あいいよあいちゃん今今。あいちゃん限定公開今見せる？あじゃあ限定公開みたいな。限定公開。限定公開する。そう。どうやってやるの？こうやってやるとすると。アイセクソってる？アイセクソってる？アイセクソね。そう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 。そうそう。可愛いよね。いやずるいって言われてる。どれだろう。変わんないプールがずるいのかな楽しかったどうでしたメンバーでもうさ水着おーってなるよね違う違うなんかさうちらの想像はさ結構前行こうみたいな前行こうみたいな感じでいや最初はねうちらも写真撮ってみたいな足だけチャパチャパしてメイクも崩れるしやっぱりこの後もあるからこの後やめようっつって言ったんだけど多分眠いしねとか言って写真だけ撮って帰ろうみたいなそう30分後みんな、いやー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 いや
がね。メガネはいつでも外さないからね。プールの後にさ、ちょっとレストランとかさ、いろいろ行ったんけどさ、バッグの中に。バッグの中に。ゴーグル。ゴーグル。入っちゃった。何？水族館とか行ったとしたの？ゴーグルね。びっくりした。すごい面白いことコメント来てる。水着ってセンス出るよねって。まあやめて。ちょっと乗せるのプレッシャーかもしれない。じゃあ乗せないです。やっぱみんなスクール水着とかの方が良かったから。確かに。いや、スイミング。イエーイ。スイミングトゥデイ。イエーイ。良かったな。ふみちゃん。瞬間の家ゴーグルない、ね、なそうみんなね楽しかったですね、うん、夏を感じれるのがちょっとやりたい、ね、夏終わったって思った、うん、もう秋だね、うん、でもね日本が梅雨明けしたらしいから、ねね、もう日本の方が次は日本のメンバーともね全員で行きたいですね、うん、行きたい、ちょっと楽しかった。なんかスライダーとかある方が多分バンザイジャパンは合ってるんじゃないかな、うん、そっち、うん、そっち、うん、えスライダーいいな、モータースライダーマレーシアのそれは最後やろ都道府県順でお出せる排出されていくよー元気ー43都道府県バンザイジャパン、ちょっぽん。ちょっとやりたい。何が楽しみですかね。楽しそう。楽しそう。楽しそう。いやまあでもねもう。わかんないですよ。ランチ期にあるんですかみたいなのがあるけどわかんないな。わかんないな。パシャパシャした。パシャパシャはしたね、いろいろと。いろいろと。いろいろパシャパシャしたし。水もパシャパシャしたし。パシャパシャしたし、パシャ。パシャした。あの、iPhone。iPhone or パシャパシャ、キャメラマンさんですね、フォトグラファーさん。まあいつ写真が上がるかどうかはまあメンバーによるんですけども、来年とか1年越しに冬とか、ね、冬とか冬に冬とか冬が来たーって寒いゴーグルで。今回のライブ見てファンになったっていう方がいらっしゃる。ありがとうございます。嬉しい。嬉しい。あ、そうね、マレーシアのファンの方ね、写真撮るとき指ハート、うん、ね、流行ってたんだ、ね、多かったね。これもなんかアジアって感じだ。ラブ、もともとはラブポーズ、どこなんだろうね。韓国じゃない、韓国だよね、韓国、うん、あでも韓国の製品とかも結構あった、ね、あった。でも流行りはね、やっぱ全国共通なのかな、うんうん、日本でも今 K-POP じゃないけど、ね、韓流じゃないけど、韓国のコスメとか、うんうん、韓国のね洋服サイトとかね、そうそうそう、めちゃめちゃ見るよね、私。でもなんかマレーシアでアイドルのイベントをやるっていう機会がやっぱり少ないんだって、うんうんうん、だからなんかあのチラシ配りとかをして、うんうん、あのダンシング&シンギンググループみたいな感じで、うんうん、アイドルで伝わらなかった時に説明したら、うんうん、K-POP みたいな、うんうん、K-POP だと伝わるみたいな、そうアイドルだと伝わらなくない方もいて、でもだからそう嬉しかったって、マレーシアの方がねそう喜んでてすごい印象的だったから、ね、来られてよかったね。まあ、でも時差が1時間だと助かりました、ね、マレーシア自体が韓国ブームなんだって。あ、そうなんだ。そういうことか。でもさ、お菓子とかもさ、韓国海苔のさお菓子あったあった、あったすごい面白いなと思った、うん、だってコンビニとかになんかさ韓国のトッポギのなんか、ね、あれ日本でも買えるよね、そうそうそうとかも売っとった。美味しかったね。すごいな韓国。なんかとにかくトマさんウルトラマックスイサウマに装着、めっちゃ可愛い。イサウマで買っちゃう。漏れてる漏れてる漏れてる、ピコンピコンピコン、メイクさんのあいつマレーシアーズみたいな、あ、ショールームって、メイクさんズノイズマレーショールーム、イエーイ。この人どうしたの？ Are you having fun? Are you having fun? お、イエレミか。Are you from? Are you from? Where are you from? I'm Japan. 日本がいっぱいになっちゃう。私は日本ず。あ、でもちゃんと反応してくれてますよ。Japan. イエーイ。その前に。超バカにされて。めっちゃ笑われてるよ。マレーシアの辛いもの食べたかな、だって。あ、食べた食べた、やばかった。トム、ヤム、クンがやばかった。ヤムはタイ。タイ。あ、タイか。あ、でもなんかいろんなそのアジア系のお料理が多いから、そうそうそう、カレーが美味しかった。カレー美味しかったね。1日目に食べた、1日目に食べたやつ、カレーを食べたんですけど。
一日目に食べたやつ。あ、やつね。やばいやろ。一日目に食べた。あ、違う。カレーに。めちゃくちゃ美味しくて。じゃがいもが一番美味しかった。それはそう。それはそう。ご飯屋さんはいろいろ行きましたね。うん。なんかお店の方もね、すごくフレンドリー。フレンドリーで、あったかくて。そう、なんか、何しに来たのみたいな感じで言われて、ジャパンエキスポのために来たよって言ったら、アイドルグループなのみたいな。そうそう。パフォーマーなのみたいな。言われて、そう、バンドリージャパンの説明をしたら、あの、店内でね、流してくれたの。そう、YouTube で。サンデックさんだよね。サンデックさんね。YouTube のね動画をずっとね流して、音源を流していただいて。何が？にもね。そう、ユニツムにまで流していただいて。何が面白いってさ、あの。店内でご飯食べてる時にファンの方のコールがめっちゃ聞こえてくる。たまたまね、そう、ライブの動画が、あっちゃんの、ふみちゃんみたいなのが食べながら聞こえてくるっていうのが。しおちゃんとかね、いないのにね。すごい面白かったですね。でね、ふみちゃんは誕生日を迎えて、そうです、2月、あ、でも出た、7月26日になぜかマレーシアでなんか誕生したみたいで、なんか気がついたらなんかありました、デザートが、なんだっけ、デザートの名前、アイスカチャ、アイスカチャ、アイスカチャ、または ABC、 ABC、 そう、マレーシア由来のね、そう、なんかマレーシアのかき氷すごいやつで美味しかった。そう、店員さんがアバレル君に似てたの。別に彼の名前がアバレル君なわけじゃなくて、私たちが勝手にアバレル君って言ってるだけなの。でももうなんか浸透してたね。そう、アバレル君って言った。そう、いろんな人がアバレル君って、アバレル君、結果アバレル君、そう、アバレル君になってた。口が出るバーが出ないのかな。そう、でもみんなすごいね、陽気な方が多かったですね。すごい、めっちゃ私ももっと陽気で行こうと思って日本に帰ってもね、陽気で行こうと思って、はい、ということで今回、タイじゃないわ、今回マレーシアの遠征がね、結構長かったですね、6日間長く行われてきたんですけども、ついにね、最終日ということで、おう、はい、最終日ということで、はい、どうぞ。あ、大丈夫です、持ってますよ。これ、これ誰の？はい、これは、あ、それはちょっと後で、あ、大丈夫です、エースを持ってみますよ。こっちの配信してるのかなと思って。あ、違う、違う、コメント、すいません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 、はい、楽しかったです、めちゃくちゃ楽しかったですね。はい、今回はね、なんと海外遠征では初めての8人での遠征でしたね。うん、すごい、グースどうだって言われました。部屋割りがちょうど良かったから。確かに部屋割りね、不思議な3人だと。でもなんかね、よりバンズイジャパンらしい姿、ステージの姿を見ていただけたんじゃないですかね。入れ替わりがあったりとか、ね、曲にあの日によってね、フォーメーションが全然違ったり、そうそうね、これ急に張る。金魚の歌今回3回やったんですけど、全部違ったね。3回ともセンター違うんですよ。すごい、すごくない？楽しかった、すごかった、楽しかった、楽しかった。金魚の歌しかも現地の方すごい好んでくださって、そうそうそう、ドロンパーって言ってたね。すごい巻きしたいと、ドロンパ、ドロンパ、ありがたかったね。ありがとうございました。またね、来れるように頑張らねえけ。次は9月に開演、開演生、タイラン、タイラン、タイラン、レッツゴータイラン、レッツゴータイラン。分かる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 。なので、ここからまた、まだドリアン、ねえねえねえ、バカ、ちょっとお兄さん、またほら、またマレーシアでライブ見たいなとか、もう一回マレーシアに来るの楽しみですなんて、コマちゃんのファン減ったわ、コメントいただいてくれたのに、ドリアンが住んでた中に。で、私がなんか気になるのは、なんか今海外遠征を今、まあ、フランス、ロンドンでマレーシアでやらせていただいてるじゃないですか。で、なんか結構各地によって、なんだろう、受け入れられやすいメンバーが変わってくるじゃないですか。だから人気なメンバーというか、多分現地の方が救う顔の系統とかが結構変わってくるじゃないですか。だから自分はどの国に当てはまるんだろうってすごい気になってて、確かに、だからなんかどこかの国に行ったらめっちゃ人気になれるかもしれないから、どこがいいかな。そう、でもね、本当あるからね、絶対あるから、それもちょっと面白そうだなって思うし、なんかそれがもっとなんかグループで集まった時にワンマンライブとかすると、
各国の代表みたいな。ね、結構アイちゃんが ね、 そうね、でもフランスだとフミとかササが人気だったりとかしてるんですけど、うんうん、それが集まってなんか代表のなんか国ができそうじゃん。確かに。ゆくゆくそうなれたらいいなってちょっと思いました。ワンタイワールド、ジャパンでおろそこは。すごい、みんなありがとうございます。そうそう、エンディングでしょうかね。そうですね、うん、あでもあとお塩ちゃんとさすぐ決めてくれる国だなってマレーシアすごい思ってて、2日目にはふみちゃんコールがすごい聞こえてたのですげえなーって、で途中からプリちゃんになってたけど、まあまあ、それも含めてライブの途中でもう推しが決まってんのよ。そうそう、でだからスタートの時めちゃくちゃびっくりしました。すごい言っちゃえばすごいあの発音のいいふみちゃんが聞こえてたのですごく嬉しかったし、なんかねそういう文化が根付いてんだなってマレーシアは思った。タイはもっとねなんかアイドルさんが今だから集まってる国らしいから、またね行けるようにみんなも頑張らなきゃいけないんだけど、そう、まあね、来てくださる方もいる、結構たくさん聞いたので今回マレーシアで知って、うんうん、あのタイ近い県行くわみたいな人が、ね、隣だから、ね、そう結構いますよ、タイで会おうねって言ってる人。そうそう、ねまあ、東京から大阪みたいなのが6日ないかな。あそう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 すぐ長崎で言うんですけど、そうそう、ね、そう、そういう感じで多分そういう感覚ないと思う。なんか外国っていうかあんまりないのかなって思う、うん、からね、まあ、来る人もねぜひこれから知ってもらえる方にもマゼレパンが好かれるように頑張ります、うん。はい、そう次のねタイっていうのはあれなんですよ、5人での遠征なんですけども、またねもともとバンドジャパンでね頑張って大きくなって、次は全員でね行けるようにね、うん、頑張っていきたいなと思いますので、皆さんこれからも応援よろしくお願いいたします。お願いします。モテさすげーリアルタイムとの日本流のエンディングですよ、ね、12分間ではない。やっといた方がいいてれつてつてつということで、皆さん最後はやっぱりこれでね乾杯の温度とさせていただきたいと思います。あ、すいません、一つだと余るので一人二つ三つぐらいいっていただいて、ちょっと慣れてきた。あゆみちゃんは五粒ぐらいいったもん。全然あいちゃんは、あいちゃんナンバーワンアイドルだから、そうね、外今回ね、あれ、うん、ドリアンアイドルやん。あ、もう一個いいや。よし、はい、じゃあ皆さん最後はドリアンで、もう嬉しくて泣いちゃいそう。泣いちゃう。乾杯したいと思います。乾杯いいか、せーの、乾杯。あーあ、ガンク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 、ドリアンやばい、さっきよりなんかちょっと強くなってるけど、お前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 が、一瞬匂いに慣れてた自分がさ、楽だったのにさ、すごいなんか群がってるよ、お前が、すごい、はい、ハエみたい、お前が、ハエみたい、お前が、いやー、マレーシアの食べ物美味しいね、美味しい、美味しいよ、お前が、お前が、ハッピーな終わり方ですね、ひどい、はい、見てくださりありがとうございました。ありがとう。サキボーカミングアワーショールーム、皆さんまだルームフォローしたことない方はですね、今後も毎日こちらのルーム配信していきますので、ぜひぜひルームのフォローよろしくお願いします。ハートがハートをね、グレーからピンク色にタッチして書いてください。ぜひぜひね、マレーシアの方もね、毎日見てるときっと今回に出会えなかったメンバーの配信も見れちゃいますので、皆さんぜひよろしくお願いします。いいフォローですルームプリーズ。Please follow our show. Bye bye. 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 Bye bye.